3月10日未明 B29 約客3時生徒に波状攻撃を行い市街地の無差別猛爆を加えちゃった。この日我が低空部隊の揚撃戦艦撃墜15機約50機に損害を与えた。この1機空中分解して荒川湖小国墜落、憎みてもなお余りある悪魔の翼。焼夷弾との戦いの一夜は明けた。無念にも生徒の一部は満目荒涼たる焦土と化した。元より覚悟した悪逆無道のアメリカの暴挙、これ式の痛手に屈するものか。家を焼かれ家族を失って罹災者は胸の内深く大いなる怒りに燃えつつ、静かにしかも力強く立ち上がった。後おる限りの救護の手段が取られ、助ける人も助けられる人も不思議なほど明るい顔を輝かしていた。温かく心の底に流れる戦友愛、特に災害地整理に軍隊の働きは目覚ましく、焼け跡の整理が極めて秩序整然と行われた。工場、焼け残った工場、しかし工員の半ばは自災者である。敵を前にしてしかも敵に焼け出された工員の敵に報復する道はただ一つ、直ちに生産の先陣へ。敵が起訴する大都市市街地焼夷戦法、この試練、これが戦争の現実だ。我々はこの現実を直視し、勇気100倍、戦力増強に突進するあるのみである。